おはようございます。ここはですね、大阪の天王寺駅前ですけれども、このね、前に見えてるビルがね、アベノハルカスですね。ここにも書いてありますけれども、このね、大都市大阪にもですね、路面電車が走っているんですね。今日はね、それに乗っていこうと思いまして、もうちょっと見えてますけれども、こちらです、阪堺電車。この大阪から堺まで結んでいる、頭文字取って阪堺電車なんですけれども、ここ天王寺から出ているものと、新世界のね、あの通天閣の近くから出ている恵比寿町という駅からも出ています。そして途中で合流して、終点は堺市浜寺公園駅まで結んでいます。では、ね、早速乗っていこうと思います。料金は一律で230円ですね。お待たせしました。本日も阪堺電車をご利用いただきありがとうございます。次は阿部野でございます。ちょっとだけなら地下鉄線はお乗り換えください。携帯電話の通話は他のお客様のご迷惑となりますので、ご遠慮ください。 S 線は北畑の不動産のことなら、車内お忘れ物ございませんよう、ご注意ください。で、電車降りられましたら、あの車が通…それで、着きましたのはですね、住吉鳥居前駅のこの極小ホームで、信号と車に気をつけていくわけですが、その目の前にあるのが住吉大社ですね。今日はまだね、正月ということでね、結構人がいますけれども、
遣唐使新発の地。まあこの辺はね昔海だったんでね、こっから船も出ていたことでしょう。奥に見えてる橋がですね、住吉大社で有名な橋です。渡ってみましょうね。どこ行こうか。うまや、階段登るのが嫌い。すごい人ですね。まあ正月が終わればえべっさんですからね。そして今日は仕事始め。住吉大社はね、大阪でも有名な神社ですからね。おみくじもこの列ですよ。とんでもないですね。これがメインのお社らしいですけれども、神社のお社はあんまり真ん前からは映さない方がいいらしいですね。ちょっと端っこによって写真とかも正面からは撮らない方がいいらしいです。境内をねぐるっと一周しまして、あのさっきの橋をね横から見ようと思います。境内から出てきましてね、あっちがさっき通ってた道ですけれども、こっからの景色がね有名なんですよ。さっき渡った橋です。まあ、こんな感じでですね、阪海電車沿線にはね結構大阪のディープなスポット多いですからね、1日券もね発売されてるんで、それ使ってみるのもいいと思います。まあ何よりね駅の目の前なんでめちゃめちゃ楽ちんですしね。奥にはねあれ南海電車の駅も見えてますよ。南海からも近いです。さてこっからはまた戻るんですけれども、まあ同じ道を通ることにはなります。この電車は天王寺駅前行きでございます。次は住吉でございます。ご利用はできませんのでご注意ください。まもなく上の木です。高野線はお乗り換えください。松虫という駅まで来ました。まあ、こんな感じでですね、割と下町をね通る路面電車なんですけれども、面白い場所いっぱいあるんでね、もうちょっと詳しく紹介できればよかったんですが、ぜひね皆さんも乗ってみてはいかがでしょうかね。もう向こう側には阿倍野が見えてますけれども、
ということで、ご視聴ありがとうございました。